when the devastating tsunami hit Japan's northern region of Tohoku on the 11th of March 2011, my brother and I were stunned and in shock. Seeing the footage of the tsunami and the suffering it brought, we felt compelled to support and work with the people in the region. We didn't know what to do or how to do it, but we had to do something. That became the starting point of a journey to discover the beautiful but crippled region of Tohoku. スビデが大変だね、自然だから気候にもあるし温度関係もあるんですよね。でもこのおばあさんはお嫁さんに来てその後多分20歳頃からやったと思うね。それでほら農家の方は全然やんないでこの仕事一方でやってきたおばあさんでした。そういうこと聞いてはいたのね。私来た時も農家は全然しなかったから、旗折ったり染め方やったりね、そういう仕事で、だから私たちは農家の仕事一方で若い時やってきた。これには手出さない。雨降って外の仕事出ないっていう時は、あ、ちょっとね染めてみろって言われて、ちっちゃいハンカチぐらいの綺麗汚されてこれ染めてみる言われて染めたこともあるんだけど、ところが慣れないもんだから村に染まるんですよね、平らでなくて。したから、あら、おばあちゃん村になっただけ構わねってね、村になっても自然の色だから村が当然当たり前のことだからいいいいって言われ、おじちゃんが始めたんですけど、軽いってことですね。軽くて、まあ、狂いにくいので、あと、保存性がいいっていうか。っていうか密閉性がいいんで、中のが仕切りにくいとか、虫がつきにくいとか、カンナ切れないとボサボサになるんで、刃を切れるように研がないとだ。まあ、5人くらい職人もいたんですけど、今は1人で。早50年私やるようですよ。昔からやってたので私で9代目ぐらい。わしは水仕事、いろんな工程があるわけなんですよ。それで一つ一つが気をつけて丁寧にやっていかないと失敗も出るし、変な紙にもなるし、いちいち
気を使ってやらなければならないっていうところがしんどいところ。一つ一つがきれいにできたらね、ああよかったって。それはやっぱり寒い時しないとダメ、それが一番。だから非常に楽しい、あらこの年になっても元気でやらなくちゃと思いますね。